そう、ヘリは本当大変でしたね。まあでもね、あれで前回でヘリは操作は覚えたかなと思うので、次ヘリが来ても大丈夫なはず。さあ、ヘリは取れたので、お、取れたので、ちょっとハエがうるさいので、素早くどっかに行くにせよ、強盗、強盗、ないな、強盗、強盗、あれちょっと待って、強盗、強盗、いや待て待て、しばらく行ったらきっと、あ、来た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 、スティーブ全員エルブロハイツに集まれ、遅れるなよ、来た。エル、なんて、エルブロハイツ、エルブロハイツ、どこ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 、メールをレスしたい。スティーブ、Steve. Agent Steve Haynes, FIB Los Santos Division. Leave a message. あ、こいつ FIB のやつ？あ、あいつか。なんでこいつに命令されなきゃいけないんだ？え、で、どこに集合？え、え、え？あ、来た来た来た、 B。これだ。まだ強盗できないの？強盗だってタイトルなのに強盗できない。まあいいや、行こう。これもタクシーでしょう。よし。どんな話なんでしょう。僕も全然わかんないです。なんとなくこいつらが強盗したり、悪いことしたりする話ですね。お、ウェイド。はいはいはい。It looks like we're ready to go with everything. Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should... Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes. これで強盗も始まりそう。あ、タクシー来た。いやー、タクシーは優秀ですからね。必ず来てくれるんですよ。ちょっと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 。OK, OK, OK.お、僕に影響されて GTA 初めて見たんだけど、すごい嬉しい。だ、そう、意外と操作難しいんですよね、この僕のことをガン見するタクシー。このタクシーはですね、便利なことにスキップができてですね、一気に目的地まで行ってくれるので、まあじゃあ強盗前にこのなんかミッションやっちゃいますかね。 FIB の、あ、そういえばね、それで思い出したんですけど、僕96時間っていう映画見たんですよ、のレクイエムっていう3作目の映画でね、そこの舞台がアクション映画なんですけど、ロサンゼルス でここがロスサントスって言って、ロサンゼルスを元にしたそのゲームなので、あー、これ GTA で見たみたいな場面がいっぱい出てきて、そういう意味ではね、すごい良かったですね。Looky, looky, huh? Bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you? Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can. Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor. Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me!You understand? Not quite. Well, can you explain that again? What I was saying! Oh, you're good. The three cunts! Listen, we need help with something else. Some of the government, some of the people. こいつらは FIB って言って、こっちじゃないです。この3人は主人公です。で、向かい合って喋ってるこいつらが FIB、まあ FBI の。その何ですかね、モチーフにした感じだと思うんですけど、こいつらにちょっと協力してる形になってます。
that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials. Really? And where are they getting that from? Drugs. Those bastards love to sell drugs. Who doesn't? We think they're going to use this money to finance a war on our streets. Hmm. We need you boys to requisition that money for us. The bonds are leaving the terminal in an armored car. Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way. It's not my concern. Hey, what's this? I cannot allocate any more resources to this. Any more resources? You'll be fine. Fuck you, Dave. Nice work, Slick. さあ、we're gonna be doing pat downs. ちょこちょこと話しましたが、fucking clowns are done with us. 何するんだ? Hey, hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done? I don't know. フランクリンはいいやつだな。けなげだよもうなんか。I got it. I got it. Classic blitz play.It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block. ゴミ収集車で塞いでレッカー車で叩く。Disguises, and we're gold. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when. If and motherfucking when. I will keep my eyes peeled, General. Thank you, Michael. Hey, no problem.GTA 初見、あ、はい、いらっしゃいです。ちょっとね、結構中盤ぐらいなところに今いるのでストーリー分かりにくいかと思うんですが、まあ僕も全然分かってないのでね、大丈夫というかなんというか、エリアを離れろ。はあ、エリアを離れろ。最初から見ててもストーリー分かりません。そうなんですよね。まあ、楽しく強盗とかしちゃおうぜ。おお、なんだ、直進全員。おこの仕事にはオーバーオールとマスクがいる。ゴミ収集車をミラーパークで手に入れて戻ってこよう。はあ、それと空港近くの修理工場でレッカー車が手に入る。あとは脱出の車。うわ、結構このミッション時間かかりそう。早くてしっかりした車を調達して道路の外れに止めておこう。はあ、Huh? I missed that. Maybe shout a little louder. Fight me. HS で準備ミッションを開始できる。よし、じゃあ行きましょう。ここだ。僕が今いるのがここなので、じゃあここ行きます。よっ。早くてしっかりした車のままで戻ってこれるかな。それな、僕は交通事故を非常に起こしちゃうので。まあまあ大丈夫です。言ってもね、一度身につけた運転技術は何ですか、一度身につけた運転技術は数日やらないとすぐ終わってしまうので、今のはね、でも僕のせいじゃないですから。前のね、車がその何ですか、後方不注意ですか。よいしょ。で、こっちか、こうか。はい、僕は今何しにここに来てるんですかね。よっ。そしてすぐ人のせいにするまでがパターン。いやー、否めない。何しに来たんだ僕は。ここなんだ。まあいいや、とりあえず入っていくか。頼もう頼もう頼もう。あれ、あれ、ここだ。あれ、ちょっとじゃあ間違えてたみたいですね。はい、よっ。はい、ここで僕は何するんですか。ダメダメって言ってましたね。ちょっと待って待って、来たはいいけど何にもないことばっかりだな。なんかある。ヘイヘイ、オッケー。あはん、いや監督もしょんぼりしてるしな。お、猫だ。
人懐っこいですね。あ、全然そんなことなかったですね。ちょっと待って待って、どうしたの？え、僕が、え、なんかどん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 この HS が、あ、ひょっとしてなんかあれか、車を襲って奪うのか、奪うのか、そうっぽい。あ、そんな気がする。ゴミ収集車を奪うと見た。これでなんかゴミ収集車うんぬんって言ってた気がするんで、オッケーオッケー、わかりました、奪いましょう。今来たです、こんばんは。はい、こんばんはです。よかろうよかろう、奪いましょう。どこだどこだどこだ、今どこだ、今どこだ、今、あ、今くるくる回ってるんだ。まっすぐ行って左、まっすぐ行って左、まっすぐ行って左、どこだ、あ、あれっぽい、あれっぽい、あれだ、あれを襲えばいいんだ。ゴミ収集車の娘、はい、任せんしゃい、頼もう。あーっと、はい、しゃあください。あ、ちょっと待って待って、どこ行く、どこ行く、なんでなんで、監督、そう、自分の車じゃないよ、戻って、こっちから行くか、頼もう、すいませんね。よし、こういうゲームです。ゴミ収集車を FIB の廃工場、OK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  警察の追跡、あ、やばい、警察から追われとる。うわー、ゴミ収集車遅いな。警察のね、追跡を振り切るの結構大変なんですけど、星2ならまあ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 、僕最近警察のね、追跡を振り切るのうまいんで。そうですか？そうだったか。あ、左から警察来てるんで、ここで右に曲がる。曲がれねえ、やめて、人を殺してしまう。大丈夫。ただ警察にはもろバレですね。やばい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 。こんな遅い車で逃げるの無理でしょう。まあ、いや、行け行け行け。僕の車は頑丈なはず。はい。いや、ただ遅いな。これ警察真後ろでしょ、無理じゃないこれ。どうしよう。あ、ほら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 。ちょっと待って、ショートカットしよう。警察もこういう感じだと、あ、フリーズとか言われてる。やばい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 。やばい。は、よしよし。いや、よくない。真後ろだ。いや、なんかこことかと、カットべ。あ、うおー。やばいやばいやばいな、やばいな、うるさい、どけー、はあ、罪に罪。え、なんだなんだなんだ、あ、逃げ切れた、いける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 、よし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 、ん、ここやばくない、はあ、はい、あん、いや、ゴミ収集車ってすごいな。やばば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 ば、追われる追われる、追われてはいるけど、あ、目の前に警察いる。あー、やばいなこれ、あー、どうしようどうしようどうしよう、とりあえず反対車線に逃げるか。反対車線に逃げてどうする。あー、まあでも警察も反対車線は運転しにくかろう。いやー、これどうすんの、逃げられんのかな。あ、なんでなんでなんで、わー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 、なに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 、あ、やばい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 、全然逃げられる気がしない。あーあー、どうしたどうした、あ、反対車線、戻ろう戻ろう、車線戻します。これで、どうしようどうしようどうしよう、あ、わかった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 、この車はもう僕のものなんだから、
一旦捨てよう。あ？で捨てて早い車で逃げて戻ろう。捨てるのに便利な土地を探します。よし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 。何も良くないけど、あ、多分降りたら乗れって指示が出る。なるほど、そうか。じゃあ逃げるしかないのか。でも、あ、結構逃げ切れてない。うわ、前方に警察がいるから、あー、ダメだ、発砲塞がり。まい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 。あー、今点滅してたのに。難しい。目の前にも警察がいるから、あ、でも結構チャンス出てきたんじゃない。目の前の警察が完全に僕を見失って、ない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 、やばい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 。あー、またバレたー。うー、あー、あ、こっちこっちこっち、誰もいない、こっち誰もいない。こっち行こう、こっち行こう。は？でも道がないぞ。こっち誰もいないのは道がないからなのか。あ、いや、そんなことない。パーキングエリア。ちゅ、あの、あは、いひぃ、ちょっと待って、まだ行けそう行けそう。あ、行けそう。警察いない。あ、目の前にいる、目の前にいるのを。でも僕の方向いてないので、あのマップが僕の方向いてないので、どうにかしてここを振り切る形で、あ、いけるいけるいける。ここをつかず離れず、あ、あ、あ、左行きたかったー、左行きたかったー。いや、でもいけるいけるいける。あの警察はもう前を見てる、前を見据えてるから、ここで、あ、あ、こっち向いてるやついる。やばい、バックしよう、バックしよう。あー、あー、無理ー、頼む、間に合え。あ、またバレたー。はあ、最悪、左曲がってれば、畜生。あー、終わらないよこれこれで一枠使う気がするよ。あ、ちょっと待って、もういいや、こうなったら。この道なき道を行けねえ。あー、やばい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 。あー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 、ちょっと待って待って待って、やるしかない。あ、ちょっとちょっと、あ、ほらー、どんなもんじゃい。あ、まだいる。あー、ゴミ収集車が壊れた。こういうゲームですこういうゲームか。僕じゃないんだ。でも僕じゃなくて収集車が行かれたんですね。はい、逃走用の車両を人目につかない場所に隠せ。はい、結局僕はどこまで終わったんだ。なんかもうちょっと穏便に済ませればよかったのか。なんかそのちょっと手荒すぎましたかね。警察に捕まらないようにゴミ収集車をもらう、できる、そんなこと。なんかだから、なんか賄賂賄賂とか。あー、でも確かに前回のヘリあたりからだいぶ難しくなってますね、ミッションがね。慣れた方にはね、簡単なんだと思うんですけど。初見です、こんばんは。はい、初見さんいらっしゃいです。現在ですね、ゴミ収集車両を奪うというミッションをやっております。でさっき奪おうと思ったら警察から追われてですね、見事に、殺されてしまったので、今回はもうちょっと穏便にいい形で奪いたいなと思ってます。まさか収集車がここで収集するために外に出てきた。あ、ここだー、ここで穏便に。あ、まだいる。あ、でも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 、はい、そういうことですか。
追われてるダメじゃん、なんだよ。あ、ちょなんだよ。あー、ま、前に警察。もう結局頑張って逃げるしかない。じゃあもう頑張ります、逃げます、冷静に頑張る。ここで真顔、こうね、にやけた、さ、別にさっきからにやけてないですけど、にやけた態度でゲームすると失敗するので、真顔で、ここで右に曲がる、曲がれてねー、何これ。あー、前からいるから右に曲がる、曲がれてる。あー、ここでマグナムしたいけど無理だから、頑張って、まっすぐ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 。あー、おっそ、警察にめっちゃ見つかってるけど。あー、あー、前方から警察いる。この車飛べないからな、飛べない、まあそれはそうなんですけど。うおー、ちょっとすっごい頑張るなこいつ。あ、やばいやばいやばい、周りを囲まれすぎてる。あ、じゃあ左行って、右に集中してるので左に行きます。よし、オッケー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 。この車は頑丈だからいいですね。電柱ごときじゃ、あひー電車は無理。あー、追われてる。右右右右右右右、頼む、これちょっと難しいよ。いや、頑張ろう、頑張るしかない、もう頑張るしかない。昨日の映画ではね、駐車場に入って車ごとエレベーターのホールに突っ込んで、でエレベーターごと爆発して駐車場がぶっ壊れるみたいな、そんな感じの展開でしたけど、そういうわけにはいかない。あ、なんかでも今平和、あ、今平和、来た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 、オッケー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 、これはぼんやりしてればいけそう。まあ、ぼんやりしなくてもいいんで頑張ろう。あ、点滅してる、頼む誰にも会わないでくれ、こんな目立つ運転してる僕だけど。あ、左から来てる、やばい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 、もう駆け抜けろ、突き抜けろ、まあまあ、いけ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 、ああああ、今バレてる、バレてないバレてない、いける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 。まあただいいのかこれいや、頑張ろう頑張ろう、頼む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 、ああ、やったー、逃げ切りましたー。よし、パチパチありがとうございます。今日は、まあ今日ちょっと2枠を予定してるので、あと5、とてもじゃないですけど強盗とかじゃないですね、準備がすでに終わらないですね。とりあえずこの中、ゴミ収集車を届けて、とりあえずそうですね、枠内に収まってよかった、まずはそこに感謝。初見です、はい、初見さんいらっしゃいです。グランドセフトオートやっておりますが、現在ですね、ゴミ収集車を、ゴミ収集車のおじさんから奪いまして、警察の追っ手を振り切って、今はこのゴミ収集車をどっかに届けてます。なんでですね、まあさっきまですごかったんですけど、今は平穏というか普通の運転をしております。ちょっと待って待って、大丈夫だよな、こういう運転して警察に追われたらやばいんで、ちゃんと頑張んなきゃいけないんですが。ああ、ちょっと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 、ああ、ちょっとちょっと、ほんと頼むよ、これ以上終われるわけにいかないぞ。ま、よしよしよし、まあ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 、終わらなきゃね。ただこれ頑丈ですね、ゴミ収集車ね、ちょっとやそっとに あれじゃ壊れないですからね、さすが大型車はすごいな。今何気にヒヤッとする運転でしたが普通の運転ドカーン。もうこれぐらいこれぐらいはね、
許される許される。よし、なんかちょっとね、お金払ってこう車改造できたりするといいんですけどね。車というか運転技術ブースターをつけるみたいな。よいしょ。頑張ったんですけどね。ふう、ようやく届け終わった。はい、オッケー。はいはいはい、ミッションクリア。これせ、おいしょ、びっくりした。ここでセーブできるかな。あ、ウサギがいる、すごいな。パチパチパチ、ありがとうございます。イエスイエスイエス。はい、じゃあですね、次枠ここで行きます。キリがいいので、で次枠でもう一個のミッションこなして、まあなんかこの感じだとそこで終わりそうですが。お、ダイヤルしてる。じゃあここでダイヤル終わったら次枠行きます。心配無料だ。はい、です。というわけでお疲れ様でした。次枠行きます。